台湾で新型コロナウイルスの感染拡大が続いています。台湾の新型コロナウイルス感染症対策本部中央感染状況指揮センターによりますと、18日には新規域内感染者が240人、域外感染者が5人増え、死者が2人増加しました。累計感染者数は域内1121人、域外1086人、死者14人です。最近の新規感染には並行した3つの感染経路があるとの分析について、指揮センターの専門家諮問チームの招集人である張常順医師は、3つの集団感染事件はそれぞれ違う場所で発生し、ウイルスの遺伝子配列も同じだが、感染源を遡ってみると、感染者は互いに接触していたことが分かったため、並行した3つの感染経路があるとは断言できないと説明しました。また、教育部は18日、全国の学校及び公立と私立幼稚園が19日から28日まで休校、大学と高校以下の学校はオンライン授業に切り替えると発表しました。これに対してマスコミは、一層前倒しして防疫レベルを4に引き上げ、ロックダウンした方が早いのでは?と質問しましたが、指揮センターの指揮官を兼務する衛生福利部の陳志忠部長は、コロナ規制は厳しいほど良いというわけではないと再度強調しました。防疫里面没有说干脆就怎么样的了哈。陳志忠部長は、コロナの予防に関しては対策を取る前に慎重に考えるべき、些細な動きが全局に影響するからだ、規制は厳しいほど良いわけではない、たとえロックダウンを実施したとしても市民はどのくらい耐えられるのか、全体の経済活動と健康の需要を考えるとその変化は非常に大きい、どのように損害を最小限に抑えつつ感染拡大を最大限に抑えるかが政府が現在努力していることだと説明しました。防疫警戒レベル4に引き上げる基準は、一体全国の新規感染者数か地域の新規感染者数かについて、陳志忠部長は指揮センターは専門家と討論すると話しました。